北朝鮮のミサイル連発に、ついに、日米での動きがあり、東シナ海で、日米空軍による合同軍事演習を実施との情報をキャッチしました。今回は、この東シナ海での日米軍事演習を詳しく見ていきますね。なんと、岩国基地から F-35B 戦闘機が参加、航空自衛隊も F-2 と F-15 戦闘機が参加しています。8機の編隊中に、スクランブルでの緊急参加など、いろんな有事を想定していますね。中国が恐れる。2022年10月10日は、現在の北朝鮮労働党が、1945年の創設から77回目を迎えた記念日にあたり、同国の国営メディアである朝鮮中央通信は、先月の9月25日から延べ、7度にわたって行われたミサイル発射についての件を報じた。朝鮮中央通信によれば、この10月4日の大陸間弾道弾と、それ以外は短距離弾道弾と見られている一連のミサイル発射について、自国の領袖、金正恩総書記自らが指揮を取り、軍の戦術核兵器の運用部隊が実行したものと述べている。アメリカは、北朝鮮が核兵器の開発実験を再開する兆候があるとの推察をしており、2017年以来となる航空母艦を差し向けて、韓国軍との合同軍事演習を9月26日から29日の期間で日本海で展開して、これを牽制した。また、この米韓での合同軍事演習が終了した翌日には、日本の海上自衛隊の護衛艦1隻を加えた3カ国での対潜水艦戦闘を想定した合同軍事演習も開催しており、北朝鮮が目指す潜水艦搭載型の SLBM を対象とする姿勢を示した。北朝鮮は、核兵器の運用手段としては、これまでに基地等の固定の設備から、すでに装輪式の車両に搭載する形式や、列車に搭載する形式を実用化しており、発射位置を特定されずに、核兵器を運用する術を進化させている。こうした核兵器の運用プラットフォームの多層化の一つとして、潜水艦に SLBM を搭載して運用を行う形式があり、アメリカ、イギリス、フランス、ロシア、中国等の軍事大国は、その任務専用の戦略型原子力潜水艦を保有している。潜水艦が敵に発見されないように、海中に潜航した状態から、こうした SLBM を発射するには、ゴールドローンチと呼ばれる難易度の高い発射技術と、母体である潜水艦そのものを建造する必要があるため、北朝鮮が単独で開発することは困難である。しかし、近年の北朝鮮は、この分野の技術についても、旧ソ連の旧式とはいえ、こうした能力を備えた潜水艦をベースとして、実用化を目指していると見られていたが、くしくも、朝鮮中央通信は、今回、これを記事にして、アピールを行った。朝鮮中央通信は、今回の一連のミサイル発射の起点となった、9月25日の弾道弾2発が、実験用の貯水池から打ち上げられたものだとする写真付きの記事を掲載し、自国における SLBM の実用化が近いことを強弁する内容となっている。さらに、朝鮮中央通信によれば、短距離弾道弾とめされるミサイルは、韓国の滑走路や敵の港湾施設を無効化させる狙いがあり、4日の大陸間弾弾道弾は、アメリカの太平洋の海域を攻撃可能であると示す目的があったと主張している。その上で、こうした北朝鮮の一連のミサイル発射は、アメリカが差し向けた空母打撃群やそれらが日本海方面で実施した合同軍事演習への対抗措置だと述べて、アメリカや韓国、日本が先に挑発行動を行ったと非難している。まあ、北朝鮮側の主張など、改めて、
朝鮮中央通信の記事による解説を見るまでもないが、かつて北朝鮮は言ったミサイル発射を新型の人工衛星の打ち上げだと主張していたこともあり、より好戦的になっているのは間違いないだろう。こうした北朝鮮側の姿勢の変化もあってか、10月4日には在日アメリカ軍の岩国基地所属の同国海兵隊の F-35 ライトニング 2B 型4機と、航空自衛隊の新田原基地所属の F-15J イーグル4機、F-2 戦闘機4機による合同軍事演習が行われた。この日米で合計12機の戦闘機が参加して実施された合同軍事演習は、あらかじめ定められた年間スケジュール等にのっとって計画されていたものではなく、北朝鮮のミサイル乱射を受けて臨時的に実施に移されたと説明されている。今回これらアメリカ海兵隊の F-35 ライトニング 2B 型4機、航空自衛隊の F-15J イーグル4機、F-2 戦闘機4機の合計12機は、東シナ海の上空で合同軍事演習を実施しており、日本の上空を通過した大陸間弾道弾への対抗措置だとされている。動画や写真等の映像では、航空自衛隊の F-15J イーグルを先頭にして、アメリカ海兵隊の F-35 ライトニング 2B 型が右翼、 F-2 戦闘機が左翼に連なる編隊飛行の様子が公開されており、有事への即応態勢を示すものと説明されている。しかし、いかに北朝鮮が大陸間弾道弾を自国の上空を通過させようとも、日本の自衛隊が個別にこのような北朝鮮に向けた演習行動を行うとは考えづらく、アメリカ側からの要請に応えた軍事演習であったことは間違いないだろう。また、北朝鮮のミサイル発射に対抗する軍事演習とはいうものの、日本の航空自衛隊では北朝鮮に向けた攻撃を行い得ることが可能な対地兵装等は乏しいのが現実で、実効的にはその先制攻撃を抑止する戦力としては不足感も否めない。未だ自衛隊に課された専守防衛という縛りは、対地攻撃能力を持つ兵装を敵基地攻撃能力だとその保有について非難を受けていた形から大幅には変化しておらず、政府がこれを反撃能力と言い換えても浸透しているとは言い難い。日本にとって一面は幸いでもあり、また別の角度から見ると不幸でもあるのは、こうしたミサイル発射を行う北朝鮮が日本に対する領土的な野心は描いていないであろう点で、そこはロシアや中国の脅威とは異質な感じが大きい。ロシアは未だ北方領土を不法に占拠した状態であるばかりか、ウクライナへの直接の兵器供与はできないまでも、今のロシア・ウクライナ戦争に際し、西側諸国と歩調を合わせて経済制裁を行う日本に対し、北海道への侵攻までも再び匂わせている。冷戦時期の旧ソ連邦の時代と異なり、今のロシア軍に北海道に実際に上陸が行える戦力や能力がいかほどあるのかには疑問が残るが、そうした通常戦力による攻撃の可能性についても、それらすべてを排除して良いとは言えない状態だ。また、中国は軍事的な手段を行使するか否かは置いておくとしても、台湾を必ず支配下に組み入れることを明言してやまず、これが実現することになれば、尖閣諸島をはじめとする南西諸島方面への進出をさらに強めてくることは確実だろう。そうした事態に陥らぬように、日本としては12式地対艦誘導弾の能力向上型のような射程距離が長く、こちらから一方的に攻撃が可能な兵器を陸海空の各々のプラットフォームで早期に戦力化していくことが求められている。
日本は四方を広い領海に囲まれた地理的環境下にあるため、その国土に敵が侵入するには艦艇を用いて接近するしかないが、これを射程距離が長大で命中精度が高い対艦ミサイルを配備することで防止する方策が最適解と思われる。しかし、この対応策はロシアや中国の艦艇にとっては効果を発揮するものの、北朝鮮のようなミサイル攻撃、しかもそれが恫喝のためだけの発射に過ぎず、後に通常戦力を送り込んでくることなど想定していないものに対しては意味が薄い。そのため北朝鮮のミサイルに対しては、従来からの日本に向かって飛翔してくるそれらをミサイル防衛によって迎撃するしか対策はないが、年々高性能化する北朝鮮のミサイルを見るに、迎撃の難易度も確実に増してきている。そもそも今のイージス護衛艦による SM3 等のミサイルによる迎撃システムに関しても、その数を上回るミサイルを同時に北朝鮮から発射され、飽和攻撃にさらされた場合には、到底全てを撃墜することは叶わず、完全な抑止は不可能だ。それを考えた場合には、日本側も北朝鮮に直接ミサイルによる反撃を行う能力を有していると見せつける懲罰的な抑止力が必要であり、敵基地攻撃能力云々といって日本の中だけの政治的な議論のみに終始している場合ではないだろう。